Nanda. Kukoa. Yatto omezame ka. Osei yo. Namba. Doko da? Yo. てめえ、こら、俺たちはどうしようってんだ。だから、まず落ち着けって。はあ？あんたまで何をのんきなこと言ってんだ。俺らはさ、お前の目が覚めるのを待ってたの。もう全員自己紹介も終わってるから。そういうこと。は？じゃあ始めるか。 始めるって、ちょっと待てよ。あんた誰だよ。俺たちは自己紹介まだだろ。うるせえんだよ。春日、ご存知で、あんた誰？ラオマだ。ラオマ。じゃあお前がマブチ。じゃあ改めて始めるぜ。 いくつか質問に答えろ。乙姫ランドの店長、あの人なんで殺した？なんでだ！俺は忙しいんでな、この場で質問できんのは俺だけだ。言うこと聞けないなら仲間は順番にぶっ殺す。 よし、録画を始めろ。はい。何始めんだい。お前には選択できる権利はない。仲間見殺しにしたいのか。<笑>お前は青龍会の人間だな。は？違えよ。 その割には立派な紋章ってるじゃねえか。それで仇とは言わねえだろう。はあ、そこまでずうずうしかねえ。うちの倉庫でこいつを盗もうとしてたって。なんでだ、人民元なんざ日本で使えねえぞ。<笑>偽札だろそれ。ほう、なんでそう思う。見たんだよ、 事務所になかったはずの金が急にピン札で現れたの。食材扱ってる倉庫に妙な白紙の束が大事に箱詰めされてんのもな。なるほど、偽札だと承知の上で人民元を盗むつもりだったわけだ。で、盗んでどうするつもりだった。あんたの白紙の尻尾を掴んだんだ。あれを使っていずれ店長を殺した落とし前をつけさせる、 そのつもりだったさ。<笑>そうか。<笑>一番。お前らは俺のビジネスを嗅ぎ回るために倉庫へ入り込んできた。そして入ってからたまたま偽札に気づいたってことだな。はっ、クソが。答えろ、その話。 まだ誰にも知らせちゃいねえんだな。さあ、どうだかね。答えろ。仲間を見殺しにする気か。ちっ、まだ誰にも話しちゃいねえよ。それはよかった。じゃあ最後の質問だ。その調子で気持ちよく答えてくれよ。なんだ、さっさとしろ。お前は 俺が野々宮を殺したと本気で思ってるのか。ああ、そうだ。<笑>いいね、その言葉バッチリだぜ。バッチリ？
なんだ。よそからしのぎに首突っ込んでくるとはな。そいつはご法度のはずだぜ。なあ、青龍会さん。だから、俺らは青龍会じゃ。やめとけ。まんまとやられたのかもな。え？やられたって？異人さんはお互いの島に立ち入らねえのが鉄の掟だ。だが青龍会はそいつを破った。そいつはつまり、ハンピン・リューマン上の宣戦布告だ。はあ、カメラ止めろ。おい、何勝手なことばっか言ってんだ。俺は青龍会なんかじゃ。いい芝居いただいたぜ。仕上がりが楽しみだ。何？そうだな。じゃあいい芝居した褒美に一つ教えてやろう。はあ？野々宮をやったのは俺だ。やっぱりてめえか！今撮った映像、倉庫の防犯映像とつないでメンバーに送っとけ。青龍会が仕掛けてきた証拠だってな。はい。お前らには礼を言う。はあ？最初は心配してたんだ。俺が撒いた種に水をやってくれる奴がいるのか。だがお前らが現れた。そして今日、おかげで花が咲くまでにしてくれた。おい待て。何を企んでやがる。聞いてんのかこれ。無駄だぜ春日。はあ、マウチは青龍会相手に戦争を追っ始めてんだ。青龍会相手にこの町の均衡をぶっ壊す気らしい。戦争？なんでそんなことを。さあな。ただ問題は、青龍会がリューマンに抗争を吹っかけた。その口実に俺らが使われちまうってことだ。俺らが？そんな、どうして。さっきのビデオを使う気みたいだな。でも俺らは関係ねえ。それにあんなビデオ、喧嘩の口実にならねえだろう。だが真淵は青龍会が仕掛けてきた証拠としてメンバーにビデオを送るように言ってたろ。それに撮影してる時に見せた真淵の笑顔と妙な言葉の端々、全部がいちいち気になる。何を企んでやがるのか。あの野郎。少なくとも真淵はこの町の均衡を本気でぶっ壊す気らしいな。なあ、その話後でよかねえか。見張りのいねえうちに何とかここを脱出しねえと。はあ、確かにそうだ。おい。ねえ、
Oi. Oh! なあ、誰も来ねえな。このまま死ぬまで放置ってことねえよな。だとしたら、随分気の長い拷問ね。ちくしょう。いや、なんか足音がする。なんだ。 見た顔だぜ。え、倉庫に多連中よね。お前らのおかげで倉庫は大破、物も全部吹っ飛んだ。その責任を取ってもらう。トラック爆発させたのはあんたらだよな。俺らじゃねえよ。ラウマーからお前らを見せしめにしろと指示があった。見せしめ？ああ。 お前らの死体を切り刻んで清流会に送りつけてやる。ラオマーには時間かけてじっくり楽しんでやれって言われたよ。部下にやる気を起こさせんのがうまい人だ。そりゃいい上下関係だね。おめでとさ。<笑>お前もそれなりに修羅場をくぐってきたんだろうが。 悪運もここまでだ。いつまで強がれるのか楽しみだ。<笑>痛いか怖いか。<笑>いい顔だ。ずっと見てたいぜ。やめなさいよ変態。お前は後回しだ。後でじっくり 楽しませてもらうぜ。ふざけんな、このド変態。<笑>褒め言葉をありがとうよ。ってことでまずは前菜で。ジジイからだ。 いえ、実はラオマーからちょっと申し付かったことがありまして。え、申し付かったって。おい、ラオマーが何だって。なんで鎖外してんだ。私にできるのはここまで。あとは自分たちで何とかしてください。え、 待て、誰だ。命の恩人現るってとこか。あ、残念ながら俺の悪夢もまだ尽きちゃいねえな。誰なんだあいつは。知らねえよ。ま、今度また会えたら飯でもおごっとくわ。な、ちょっと何のんきに話してんの。ごめん、わりわり今 助けるからよ。よし、行け一番。お願い、頑張って。よし、この野郎、ざけんな。覚悟しろよ。やってやるぜ。俺の番だな。<笑>
と。来やがれ。やんのか。見せてやるよ。やるだろ。そうか。え？ああ。開けてみるか。開いたぜ。ねえ。
下ダンジョンって感じだな。宝箱でも転がってるって言いたいの？見けたら教えてくれよ。俺が開けるから。真面目にやろうぜ。一体どういう場所なんだここは。さあな、とにかく地上に出ねえと。そうすればスマホもつながる。よし、行こうぜ。なんでテンション高いの？
なんだよ。舐めないでくれる？やってやろう。逃げるな今。してみろ。これで。開けてみるか。やったぜ。
なめんなよ。逃げるなら今のうちだ。なめんなよ。とっておき。灰皿を待たせちゃった。行くぞ。おい、おら。ほら来いよ。絶対負けない。調子悪い。とっておき。おお。どうするかね。やってやる。強くなっちまったか。成長できるとはな。開けてみるか。開いたぜ。
ってみろ。やるか。かかってこいよ。絶対負けない。俺の番だな。強くなった気がするぜ。開けてみるか。やったぜ。よし、行くぞ。とっておきだ。逃げるなら今のうちだ。なめないでくれる。よし、よそ見すんなよ。見てなさい。ほいきた。とっておき。当たれ。絶対負けない。してみろ。どうするかね。やんのか。行くぞ。ら舐めんなよ。やってやるぞ。行くぜ。
けてみるか。開いたぜ。おっと、開けてみるか。おお、やっつけて、やってやるぜ。これで行くぞ。ほら来いよ。さみ、立て直さねえと。なめるなよ、雑魚が。見せてやるよ。なめんなよ。とっておき。やってみろ。何も。さあ、大事。くらえ。やってやるぞ。よし。ほら来いよ。とっておき。やんのか。おや。どうするかね。やってみろ。行くぞ。な？怨念よ。ちょっとしんどいな。まさか金庫にあんな奴が入ってるとは。これからは金庫開けるときも少し用心しねえとな。しかし、奴は俺が開けるまでずっと中にいたのか？立て直さねえと。
開けてみるか。やったぜ。開けてみるか。開いたぜ。開けてみるか。やったぜ。開けてみるか。開いたぜ。
開けてみるか。開いたぜ。来いよ。おい、舐めんなよ。
舐めるって何も。こっち見ろや。さあ、行きます。ほら、来いよ。これで。誰や。ネティ。よし、行くぞ。おいよ。ザコが。おいよ。とっておきだ。ガンガン行こうぜ。いい調子だな。やってやるぞ。してみよ。やってやる。行ってこいよ。ぶっ飛ばしてやる。バリバリ行くよ。決めろや。当たってこいよ。灰皿お待たせしました。こっち見ろや。よし来た。なめんなよ。手置き。おお。やってやる。
けてみるか。やったぜ。当然だと思ってませんか、顔です。待てよ、びっくりしたよ。ほいきた、はいてみて、うん、よし見てなさい。ふざけないでください。やんのか、なめないでくれ。いくぞ、ほら、俺の番か、うん、知ってるぞ。ほら来いよ。絶対負けない。とっておき見せちゃうよ。逃げるなら今のうちだぞ。やるのか、エビ。どうしてやるけ、うん、やるのか。私の番ね。来てみよ。俺の番だな。やってやるぞ。俺の番ね。どうするかね。それ。やってみろ。なめんなよ。行くぜ。やりますか。君雑魚じゃねえ。よし、はっかい。時間あるよな。開けてみるか。やったぜ。
行きだ。やんのか。よし、行くぞ。よし、やってみろ。絶対負けない。俺の負け。ほら来いよ。これじゃ本気を見せてみ。俺の番だな。ザコだ。私の番ね。一つ上の男。お兄ちゃん、開けてみるか。開いたぜ。Yeah!
開けてみるか。やったぜ。とりあえず殴れるところを殴るしかねえな。まずは振り回す気満々のアームな。とりあえずやってみっか。よし、いくぞ。とっておきだ、俺の番ね。ほら来いよ。逃げるなら今のうちだ。とっておき。じゃあ、なめんなよ。俺の番か。やってやるぞ。行くぜ。開けてみるか。やったぜ。開けてみるか。開いたぜ。
なあ。なんだてめえら。な。運ばれた先の病院で二人とも死んだ。現場は清流会の島の中だ。犯人たちはそのまま逃走中。となるとそれで終わりゃしねえよな。ああ、今清流会の頭高部が兵隊積んでトラック走らせてる。会場の了解も取らねえで飛び出してったとさ。鉄工事仇は取ってやるからな。向かってる先は反転工事。え、ハンピンリューマンの島。高部は反転工事に向かったのか。あそこの奥には長っていう奴らのボスの店がある。このままじゃ全面戦争になるぞ。ずっと守られてきた偉人さんの均衡がこんなあっさり破られるのか。みんな真淵に踊らされてんだ。俺らのこと口実にしてよ、クソ。でも野々宮殺しの犯人はやはり真淵だったな。あのクソ野郎、ニヤついてゲロリやがった。でも動機はまだ謎だよね。どうした足立さん。いや、真淵の言葉が未だに気になっててな。いいよもう、あのクソ野郎の言葉なんて。やっぱり野々宮が殺されたのって私たちが原因なのかな。俺らは関係ないって、まあ、特にさっちゃんは絶対に関係ないはずだ。だって殺したのは真淵でしょ。そして真淵は私たちを狙って抗争の出しに使ったんだから。いやさっちゃん、それは違う。狙ったんじゃない。そうか、読めたぜ。何が。野々宮殺しの原因や動機からスタートするとこの問題の回答は出ねえ。つまり真淵の狙いは清流会との戦争だ。そうみてえだな。
真淵が戦争を始めたいならすぐに自分で仕掛けりゃいい。でもそうせずに俺らを口実にしたぞ。なぜだ。なんでだ。そんなことしてもし戦争が始まる前に首謀者が真淵だとバレたらどうなる。他の組織が黙っちゃいない。そうだ、ここは横浜だ。知っての通り町を仕切る偉人さんはお互いの島を荒らさないってのが鉄則だろう。そいつを破った者には全勢力から真っ先に制裁が加えられる。真淵がハンピン・リューマンの大幹部だろうがそこは変わらねえ。だから自分からじゃなくてそれ以外の口実が必要だった。でもなぜ私たちも。それにつながるのが真淵の言葉だ。思い出してみろ。最初は心配してたんだ。俺が撒いた種に水をやってくれるやつがいるのか。だがお前らが現れた。そして今日おかげで花が咲くまでにしてくれた。これは今回の一連の話を思い起こして出た言葉だろうな。つまり種まきは野々宮殺し、そして水をやるってのは俺たちが野々宮殺しを追って真淵に近づいた行動で。で、さっきのビデオの撮影で喧嘩の準備が完成したことで花が咲いたっていうのが。まさにそうだろうな。そして全体の文脈から察するに真淵が言う水やりの役目は俺たちである必然はなかったんだろう。何よそれ。さらに言えるのは殺された野々宮も特に彼である必然もなかったってことだ。野々宮の店のケツ持ちは清流会だろ。真淵の計画をシンプルに言えば清流会の息がかかった人間を殺し、それに反応した人間を使って構想の口実に使いたかったんだ。そのシナリオのそれぞれ役目は野々宮でも俺らでも誰でもよかった。そんなことのために店長は自らのリスクを避けて戦争を始めたきゃ回りくどい手が必要だったんだろう。昔聞いたことがある。戦争に勝つ秘訣って最初の一発を敵に撃たせることだってよ。じゃあ俺らも野々宮もあのクソ野郎の計画のために加勢しただけってのか。冗談じゃねえぞあの野郎。しかも最後は真淵の思うようになるなんて絶対に許され。落ち着け春日、今は冷静になれ。そうだ、なんだかんだ言って真淵は切れ者だぜ。ふざけんな。奴の思い通りになんかさせねえ。え、さっき戦争に勝つ秘訣は最初の一発を敵に撃たせることっつったよな。でも俺は兄貴に逆のことを教わったぜ。喧嘩は先手必勝、最後は腹をくくったやつが勝つってよ。おい待てよ一番、おまけにサッチャーまでどうしちゃったんだよ。構想を止めてやる。俺らから清流会の頭にきっちり説明して話をつけりゃいい。おい、極道のドンパチにまで首突っ込むのかよ。ナンバーそのままほっといて俺らが構想の火種として濡れ衣かぶせられたままでいいのかよ。私はそんなの嫌だ。野々宮だって浮かばれないよ。わかった。足立さんはまあ小ずるい野郎にしてやられたままってのも尺だよな。よし、善は急げない。行こうぜ反転工事に。
いらっしゃい。ありがとうよ。そう、うん、分かった。みんな知らせてくれて本当ありがとね。どうした、さっちゃん。公平化をしちゃって。ああ、一番電話なんかあったのかい。うん、また菜の葉のことでちょっとね。あの子が付き合ってる男のことが分かってきたの。なあ、確か桂川ってやつだよな。経営のコンサルやってるとかって。そう、うちの店の子たちが桂川を探ってくれてたので、さっきデート中の二人をキャッチした。その時の様子がこの写真。一緒にいる男が桂川だな。そう、なんであの子こんなうさんくさいのに引っかかっちゃうんだろう。まあそう言うけど、人間を見た目で判断するのはよくねえよ。じゃあもう一枚の写真見て。二人から少し離れて立っているこのグラさん、こいつは山下って男で桂川の部下というより、はっきり言って用心棒ね。デートの時に用心棒を連れてるってのはさすがに敵とは言いづれか。でしょ。さらに言うと、うちの店の子たちが彼らの話を盗み聞きしてきてくれたの。その内容がマジでもう最悪でさ、桂川は完全にヤバいやつだと思う。盗み聞きした話ってどんなだったんだい。桂川のコンサル会社経営が傾いてるらしくて、あいつは菜の葉にお金を借りたがってるみたい。いくら。200万。デートで出る話題がでかい借金の相談か。でもまあ、菜の葉だって親父さん抱えてんだし、そんなもん断ったんだろう。それがね、父は施設が変わって菜の葉にも少しだけゆとりができたでしょ。実はもうすでに50万貸してたみたい。なのにもう200万貸せって言われてるの。合わせて 250? ゆとりができたからって菜の葉はまだこの先も入りようなんだぜ。それは桂川も分かってる。でもあいつはどこからか菜の葉が乙姫ランドにいたと聞きつけた。何？それであの子にまた店に戻って稼いできてくれないかって。はあ？あいつは菜の葉が困っている時に何も援助してなかったくせにね。っていうか、うちの父が体を壊して以来二人はもうあまり会ってなかったの。ところが菜の葉がソープで稼いだって聞いて、桂川がよりを戻そうと迫っているわけ。そんなの、菜の葉だってバカじゃねえ。相手にしなきゃいいだけだろう。菜の葉は昔私の反対を押し切ってまで桂川と付き合いたかったんだよ。今はどうなのか知らないけど、あの男のことが大好きだったのは間違いない。200万の返事は保留にしたみたいだけど、最悪の場合またソープに戻るかも。信じられねえな。つか話聞く限り桂川は完全にクズだぜ。自分の会社が傾いてるってのも怪しいもんだ。ただ菜の葉をしゃぶり尽くす気じゃねえのか。やっぱり一番もそう思う。なら私の目に狂いはなかったわけね。これじゃさっちゃんじゃなくても菜の葉のことをほっとけねえ。なんとか桂川と引き離さなきゃ。あの子も親父さんもいいように絞り取られちまう。でも菜の葉は私の言うことを聞きはしないの。7、8年前にも桂川と別れろって説得したんだろ。うん、その時に菜の葉と大喧嘩よ。さっちゃんはどんな風に説得したんだ。こっちも興奮してたからあんまり覚えてないわよ。それがいけなかったんじゃないのか。え、感情で解き伏せようとすると相手も感情で拒否するもんさ。今度はなぜ桂川と別れるべきなのかを落ち着いて理路整然と解くんだよ。要は言い方の問題さ。なるほどね。確かに菜の葉を興奮させたら
冷静な判断なんて無理よね。いい助言ありがとう。落ち着いた状況でナノハに電話してみるわ。あ、ごめんね一番、私の家族の問題なのに話聞いてもらっちゃって。ナノハは乙姫ランドで一応同僚だったんだ。俺にも無関係ってわけじゃねえさ。ありがとう。どうやらこのままじゃ終われねえな。俺にもさっちゃんのおせっかいが薄っちまったらしい。足立さん。おう春日、この間は示談交渉に付き合ってくれてありがとうな。いいってことよ。それにしても笑っちまうよな、足立さんが資産家で俺がその秘書なんてよ。なかなか板についてたと思うけどな。俺に飯でもおごってやるぜ。牛丼でどうだ。いいね、早速今から赤牛丸に行こうぜ。何にすっかな。新メニューもいいけど定食も捨てがたいな。バカ、おごってもらうときは牛丼並盛りの一択だろ。え、そうなのか。せめて大盛りまではいいだろう。ん、足立さん、あれって、たかし。おい、たか、バカ、よせ。この服装じゃ資産家じゃねえことがバレちまう。そうか、そうだったな。しかも牛丼屋で飯食う資産家と秘書なんておかしいだろう。高橋に見つからねえうちに店を出るぞ。牛丼は？また今度だよ。あいつ詐欺師の長谷川だ。この前は失敗したが、あの山田って資産家は狙い目だ。絶対に関係を切るんじゃねえぞ。はい。今度こそうまい方法を考えて、あいつの資産を根こそぎ奪ってやるぜ。もしかして高志と長谷川はグルだったのか。おい、どういうことだ高志。山田さん、なんでてめえらがここにいんだよ。金がねえから牛丼を食いに来たんだ、文句あるか。金がない。資産家ってのも山田って名前も真っ赤な嘘だ。本当の俺は無職の中年男足立だよ。え、足立さんは高志が気兼ねなく金を受け取れるように資産家を名乗ってたんだよ。それをお前恩をあだで返しやがって。高志、謝るなら今のうちだぜ。足立さんだけじゃなく俺まで頭に来てるからよ。謝ってほしいのは俺の方だ。散々気を持たせておいて無職はねえだろ。てめえはすっこんでろ。そうはいかねえ。お前らには俺の鬱憤を晴らすサンドバッグになってもらうぜ。めんどくせえ、表出やがれ。一瞬で蹴りをつけてやる。俺の番だな。取っておきな。
すみませんでした。お前、俺がどんな気持ちでこの20年間。おい、コウスケ。たかしくん？さっき部屋でこの手紙を見つけた。バンパーをこすったってなんだ？示談交渉ってなんだ？僕には全く身に覚えがないぞ。たかしくん、僕になりすまして山田さんからお金を取ろうとしてたんだな。ごめんよ、たかしくん。ちょっと待て、お二人さん、話を整理させてくれ。これは俺がたかしに送った手紙だ。示談交渉の日取りを決めるために。たかしはこの僕です。君がたかし？するとこっちは僕のルームメイトのコウスケです。学生時代は二人で弁護士を目指してたんですが、コウスケは司法試験を諦めてチンピラみたいな連中と付き合うようになったんです。もともと嫌と言えない性格ですから、そそのかされて僕になりすましたんでしょう。たかし君が資産家から援助を受けている話をしたら、長谷川さんから詐欺話を持ちかけられて。本当にごめんなさい。僕からも謝らせてください。山田さん、いや、足立刑事。なんでそのことを。以前から気づいていました。僕のことをここまで気にかけてくれる人は足立さん以外考えられないと。だって足立さんは父が冤罪であることを最後まで訴えてくれたんですから。知ってたのか。はい、子供心にもしっかりと理解できました。だけど俺はお前の親父さんを救えなかった。すまなかった。謝らないでください。父のような人間が二度と現れないように、その一心で僕は司法試験に受かったんですから。受かった。司法試験に合格したのか。はい、つい昨日合格発表がありました。おお、よかった。本当に本当によかった。これも全て足立さんが援助していただいたおかげです。なーに、あれっぽっちの金別に大したことねえよ。とはいえ僕もこれ以上甘えるわけにはいきません。前回を最後に送金を打ち切ってください。え、そうか。そこまで熱心に断られたんじゃ止めるしかねえな。来月から寂しくなるな。なら送金を続けてもらいましょうか。え冗談ですよ。こりゃ高志君に一本取られたな、足立さん。間違いねえや。いや、しかしよかったな、足立さん。高志君ちゃんと合格して立派なもんだよ。大変なんだろう、弁護士になるのって。ああ、大変なんてもんじゃねえさ。相当頑張ったんだろう。大したもんだよ、あいつは。足立さんの心遣いが高志君を支えてたのかもしれねえな。そんなことねえよ。俺の金がもしなかったとしても、あいつはきっと自分の力で夢を叶えていたさ。そういうやつなんだよ。きっといい弁護士になってたくさんの人を救ってくれるさ。な、そうだな。いろいろありがとうよ、春日。なんだよ、かしこまって。いや、お前といると大変なことも多いが、なんだかんだで楽しいわ。お前に会えてよかった。俺はそう思ってるぜ、足立さん。奇遇だな。俺もそう思ってるぜ。相思相愛だな。じゃあ合格祝いにもう一杯飲むか。なあ、最高の相棒に。乾杯。乾杯。
流行ってるらしいよ、日めくりカレンダー。アイドルが毎日一言応援してくれるみたいな内容が人気で、ファンが買ってるんだって。めくるのが楽しいっていいよね。へえ、めくる楽しさか。まあ秒めくりカレンダーってどうかな。は、毎日1枚めくる程度で楽しいとすりゃ、毎秒めくったらかなり楽しいんじゃねえか。これはビジネスの予感がするぞ。だが秒めくりにしたらずれた時どう修正するんだ。そりゃ2枚抜きしかねえだろ。3秒ずれたら3枚抜きだ。抜かされたアイドルがちょっと気の毒だな。まあ確かに。そうか、ダメか秒めくりカレンダー。その結果には賛成するけど、他にもっとダメポイントがあると思う。アイドルお待たせしました。
邪魔すんじゃねえ。相手にならないんじゃない。俺の番だな。見せてやるよ。やってみろ。やってやるぞ。ほら来いよ。やめんなよ。おい、来た。見てろよ。おお、なめんなよ。なめんなよ。どうするかね。行くぜ。行くぜ。来てみろ。仕事すっか。ストレス解消。容赦しねえぞ。俺の番だな。舐めるな。やってみろ。とっておいた。嫌な色々だぞ。行くぜ。ほら来いよ。ちょっとやら。任務完了。
前ドラゴン。俺の番だな。見せてやるよ。なめんなよ。
骨が折れそうだな。すぐに楽にしてやるぞ。よし、行くぞ。取っておきなさい。見すんなよ。してみろ。Yeah.
やるか。やるじゃん。やんのか。ほら来いよ。よし、行くぞ。やってやるぞ。とっておきだ。おい、来た。任務完了。いらっしゃいませ。いただきます。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。一仕事すっか。任務完了。
ていかれん。それでは。いらっしゃいませ。ありがとうございました。やっと見つけたぜ。任務完了。しいくらいに輝いてるぜ。こいつはかなりのレアもんだ。誰かに自慢してえな。
いらっしゃい。ありがとうよ。
こにいたかい。ご利用ありがとうございました。それでは出発いたします。見せてやるよ。
っと見つけたぜ。また残りをお待ちしてます。それでは。いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。
ここにいたかい。いつ見ても不気味よね。何なのかしら。あれ、俺この顔に見覚えあるぞ。嘘だろ。いや、どっかで見た顔なんだよな。割と身近にそっくりな人がいたような。あ、足立さんだ。ああ、ふざけんなよ。俺はもっと爽やかだろうが。でも足立さんにしてはちょっと神々しすぎない。そう言われるとそうだな。悪い、足立さんじゃなかったわ。切れていいか。もらえないって感じね。なんだこれ、何見てんだよ。それでは。Welcome up! Yeah!
いらっしゃいませ。ありがとうございました。体調万全だ。
開けてみるか。開いたぜ。来やがった。こいつは仕組まれた構想だ。裏で糸引いてんのはラオマーだ。マブチなんだよ。乙姫ランドの店長をマブチが自殺に見せかけて殺した。彼女が殺される直前の店長と電話で話をしてる。本当よ。電話越しにラオマーって手下たちの叫んでる声が聞こえたわ。俺らそいつを手がかりにマブチのしのぎを嗅ぎ回ってた。そしてハンピン・リューマンの倉庫にバイトとして潜り込んだ。で、清流会の手先として捕まったんだろ。マブチから送られてきたんだ。マブチは俺が清流会のもんだと決めつけた。そしてその映像を撮って抗争の口実に使った。けどあいつは知ってたはずだ。俺が清流会じゃねえってことくらい。わざわざあんたにそれを送りつけてきた理由だって読めてる。俺らが清流会の人間じゃないってことあんたが当然知ってても、すっとぼけて送りつけることでこの構想は清流会が先に手を出してきて起こったんだと。真淵たちは被害者だと主張できるんだからな。全部を承知で構想を煽ってんだ。奴の狙いは肉の壁の掟を清流会がぶち壊したってでっち上げを作り上げることなんだぞ。ここにいる全員が真淵に踊らされてんだ。だろうな。分かってる。真淵の首はきっちり取ってやる。ここの連中も全員ぶっ殺してからな。だからそうじゃねえだろう。何度も言わせんなよ。この戦争はもうそういう問題じゃねえんだ。何？鉄と工事はまだ二十歳そこそこの見習いに毛が生えたくらいの若いもんだ。そんなガキが年の数より鉛玉食らわされた。殺したのは真淵一人だったか。
そうじゃなかった。全員銃を撃ち込んできた。丸腰の二人に何十発とな。てめえの後ろにあるのはハンピン・リューマンのボスの店だ。俺らはそいつにどういうつもりか釈明してもらいてんだよ。そしてあの世の鉄と工事に詫びを入れさせる。要するに話を聞きてんだよな。だったらチャカはいらねえだろ。理屈ではそう。俺らは丸腰だぜ、高部さん。だからあんたに俺らは撃てねえよ。喧嘩するにも通すべき筋ってもんがある。弾取ろってんならそれなおさらだ。ここで俺を弾く筋ってのは何ですか。ここで俺を撃てば清流会の看板はクソまみれになる。鉄と工事の死だって意味が変わっちまいますよ。俺が口でどう言おうが、あんた引かねえ。そういう人だ。でも俺も引かねえ人間なんですよ。どうしても弾くってんなら一発で仕留めるしかないですよ。どうしてだ。外したらあんたボコボコにして力ずくで止めさせてもらうからです。もじゃもじゃ頭のクソ野郎が俺たちを力ずくでか。安く見られたもんだ。人んち騒がして悪いがよ。あんたらは手出さねえでくれ。そっちが動きゃ清流会に着出す理由ができちまう。ガスがよ、てめえどこまで舐める気だ。やってやろう。俺頭かけわることはやってやるぜ。しゃあ、よし、やるぞ。取っておきな。逃げるなら今のうちだ。俺の番ね。来いよ、ほら来いよ。見てろよ。エンブレイズ、ほら来いよ。どうした。飛ばしてやる。よし、ジャコ見てなさい。なめんなよ。やってやるぞ。どうするかね。やってやろう。よし、
俺らの勝ちだ。ここは引いてもらうぜ。問題発生だ、春日。あ？店の主が来た。主？あいつが半品流満の総帥。あいつが長だ。向こうさんのトップってことか。じゃあまさかあいつがマブチの黒幕で、野々宮殺しも裏であいつが指示したってことはねえのか。マブチからさ、ムービーが送られてきたんだけど。な？これに映ってんのお前らだね。うちの倉庫でこいつを盗もうとしてたって。お前は清流会の人間だな。ああそうだ。思いっきり編集されてんじゃねえか。違うぜ、俺らは清流会じゃねえ。清流会の人間じゃない。じゃあなんでマブチを嗅ぎ回ってんの。それはよ、あんたのこといいね。おい、よせ。言葉は選んで手短にな。俺短気だから。さっきも一番が言った。マブチが俺らの店長を殺したから。だからマブチを追ってたんだよ。この構想に火つけたのはマブチだ。奴は俺らを出しにして清流会に濡れ衣を着せたんだ。ってことは全部マブチのせいって言いたいわけ。そんなもん鵜呑みにできねえな。マブチはうちのナンバー2だよ。それが突然暴走しましたって言われてもね。あいつだって暇じゃないよ。いろいろ忙しいんだ。構想が始まってんだぞ。どれだけやべえ状況なのかくらいわかるだろ。なのにナンバー2がここにいねえ方がおかしいだろ。その動画受け取ってからマブチと話くらいしたのか。調査、マブチと連絡が取れないってのは相当まずい状況なんじゃねえか。ああ連絡が取れないのはマブチは抗争を起こすだけ起こしといて、本人はさっさと安全なとこに逃げ出した可能性が高いからだ。だとしたらあいつは暴走した上にあんたも裏切ったってことだぞ。俺に説教すんの？でもだからって焦って俺らを犯人扱いしても事態の解決にはならねえ。あんただってわかるだろ。おっさん、口の利き方に気をつけろ。何すんだ、やめろ。あのね、別に俺はここであんたら全員ぶっ殺して戦争始めたっていいんだ。戦争をふっかけてきた諜報人たちとそこの頭をまずは血祭りにする。戦争開始のシナリオのオープニングとしてはごく普通じゃない。やるならやれ。マブチが何だろうが関係ねえ。清流会は若いのが二人、何十発も弾食らって死んでんだ。もうとっくに戦争は始まってんだよ。てめえらどっちもいい加減にしろ。あんたら二人とも戦争してえのか。ちげえだろ。このまま真淵の思うつぼでいいのかよ。まだ戦争は止められるはずだろ。説教すんなって言ったよね。説教なんかじゃねえ、クレームだ。あんただってでけえ組織のトップなら人の話くらいちゃんと聞けよ。クレームか。春日一番だったな。ああ分かったよ、話を聞いてもいい。でもその前に俺の質問に答えてよ。分かった。マブチが偉人町で構想を仕組んでるとして、その理由は？
なんでそんな真似すんの？マブチに何のメリットがあんの？そんなもん、俺が知るかよ。なるほど。じゃあそもそもの話、野々宮ってソープの店長、それを殺したのがマブチってのはマジな話なの？直接あいつに聞いたとき、否定はしなかったぜ。その答えじゃ足んないわ。じゃあ話は終わりってことで。奴の目を見りゃわかる。店長を殺したのはマブチだ。でかい声出したって結論は変わらないよ。待て！その人を撃ったら全面戦争だ。マブチはそいつを高みの見物。あんたら本当にそれでいいのかい？何のための構想だよ。そんなこともわかんねえのに血流す気か。何度だって言うぜ、超全部マブチが仕組んだことだ。ここにいる全員があいつに踊らされてる。こんな戦争を始めたらあんたらの組織の歴史に泥を塗ることになるんだぞ。まいったね。春日君ってさ、器用な嘘をつけるタイプには見えないんだよな。ただその言葉信じるにははっきりした根拠がいるんだよね。特に俺みたいな立場だと部下の手前があるから。少なくともソープの店長を殺したのがマブチだっていう証拠は欲しいね。それが発端なんだろ、お前らの話によれば。ああ、彼女が電話越しにナオマって声聞いたのは知ってる。それじゃ足りねえのか。当たり前でしょ。となるとここはやっぱあの連中に頭下げるしかないか。あの連中、この町でどうしても知りたい情報があるとき行くべきところは一つだけでね。あ、偉人町の情報の吹き溜まり、つまりコミジュルだよ。コミジュル。